同じようなことがね今回のその、うん年越し派遣村、うんまあ、これがなぜ派遣村になったのかっていうのも実は若干あの本当はパブリシティ的なところは気をつけなきゃいけないと僕は思うんだけどもね、うんまあ、非正規村でもよかったし何村でもよかったんだけど、うん、ああいう風になってああいう報道されると、うん、もうちょっとある流れできちゃうじゃないですか、うん、でそれに対してちょっとこうなんか文句言うようなことを言うとですね、うん、非常に非人道的な人間であるとかね、うんまあ、非常にアンポピュラーであって非常に無神経であってって言われるから、うん、まともな議論がどうもちょっとできなくなっている、うん、いつものパターンがちょっと見え隠れするんだけどもね。ただ結局じゃあ派遣を規制しましょうと、うん、まあ多くの会社はそれじゃしょうがないなって言って、うん、でそれを甘んじて受けますっていう会社はそんなに、まあ、ちっちゃいところは別に海外に逃げられないからしょうがないかもしれないけど、まあ、大きなところなんかはあじゃあしょうがないなって逃げるだけだとしたらばね、うん、これも本当は気をつけて考えないと、なんか短期的に困ってる人がいるからこうしようって言った瞬間に結局回り回って全体としてすごく大きな損失がね、うんまあ、生じるようなことになってしまう可能性もあると、うん、でも僕はやっぱり今回一番気になったのは、まあ、やっぱりメディアの集中豪雨的な報道も原因だと思うんだけど、特に一方向の報道がね、なんかどうも今冷静に議論できるようなプラットフォームが ないような感じがする。何が本当に正しいことなのか。そうですね、うんうん、そうなんですよ、うん、だから冒頭に、まあ、統計的にって申し上げたことなんですけどね、うんうん、まあ、法人税を下げた方がいいのかもし、れないし、うん企業あえて下げない方がいいのかもしれないし、ね、で企業の成長という観点から言うと、うんね、本社機能を含めてですね、いろんな拠点を海外に移動した方が企業にとっては、まあ、企業って、ね、存続しなかったらどうにもならないわけですから、ね、いいだろうということですよね。でこれどちらも、うん今ジボさんのおっしゃったようなその集中豪雨的なね、うん報道の中出しているメッセージに従えば、うん何て言うんだろうなそういうふうになってしまうわけですよね、うん、だからそこであのまた舛添、まあ厚労大臣がね、まあ、人気主義的な、まあ、でもそこがね、まあ、これはちょっと買いかぶりすぎなのかもしれないけど、うん、もしかしたら戦略的に今回振る舞ってるのかなと、うんまあ、期待半分で思ったのはね、あそこで一気ないこと言っちゃうと、うん、要するにもうその派遣を見直すってことになる、派遣法を見直すってことになっちゃうとね、おいそれはちょっとまずいんじゃないかっていう声がもう出てますね、うん、要するに思い切ったことを言うと、うん、逆にそっちそれは行き過ぎだっていう声が出るっていうところまでもし計算してるとすれば、うん、とても戦略的だなと、うん、つまりこの辺でわーっとなっちゃったから、もうそこまで言うならここまでやるぞって言ったら、おいそれまずいよっていう声が出るっていう、ただ後期高齢者医療制度における舛添大臣の、うん取った、まあ、行動を見ると、うん、そんな戦略的なものよりもただ単にポピュリズムである可能性も非常に高いと。高いですね、うん、であとねあのほら一昨年去年と不人気を囲ったね、経団連御手洗会長が、うん、そのワークシェアリングの可能性、うんこれを言及しましたよね。で僕はとてもいいことだと思うんですよ。でバックシェアリングっていうのは、まあ、税金を使わない再配分政策に近いものですよね。で実際に各人の労働時間を下げてその分、まあ、頭数を増やし、まあ、路頭に迷うやつは減る分ですね、まあ、簡単に言えば今までお金もらってた人はもらえなくなるっていうね。したがってそうしたものを当てにしてローンを組んでいたりした人たちはとんでもないことになってしまう可能性もあるわけですけれども、ただそのワークシェア化っていうのもね、まあ何て言うんでしょうかね、まあベーシックインカムっていうような観念を現実化しようとすれば、まあ致し方のないところなんでしょうね。